絡んでない上で。あ、本当だ、赤餅だ。いやー、赤餅も大きい。あれは大きいぞ、あれ。しんちゃん、いる見て。おれおれおれ。あ、赤餅じゃない。これはもうちょっと。落ちるんじゃないかな。あ、サルカン外して。サルカン外そう。正確ね、7500円。うわ、下にもいっぱいいるじゃない。久保さん、下の赤町であれ赤町で動いて、あれ動いてないもん全然。あれ赤町や。うん。まだやってるわ。あ、下が赤町。あれが戦略があるわけよ。はい、これは逆じゃないか。おお、でかいよ。10キロや。はい、赤町がターチぐらいいるじゃないか。赤町ターチいるや。売れ。はい、これはどうするね。ってよ、しろってよ。しろってよ、しろ、しろく見えるよ。はい、今。全然。白は赤です。お、赤に変色しました。大きい。おー。
上です。ほら、あれマカマチよ、俺。あ、マカマチ。あ、マカマチ。あ、いや、3時。この新村さん、あげて、新村さん、来てないから、もしかしたら別かもわからん。あれ、あ、上がったもん。ねえ、おもり。わあ、下にもいっぱいいるじゃない。久保さん、下の赤町であれ赤町で動いて、あれ動いてないもん全然。あれ赤町や。うん。まだやってるの。下が赤町。あれが赤町。戦略がどうせよ。はい、これはヤフじゃないか。おお、でかいよ。10キロや。なんか美味しい。おお、これ10キロ余り美味しいはずよ。上で絡んでない、上で。あ、本当だ、赤町だ。いやー、赤町も大きい。
見て、あ、赤町じゃない。黒ムツ。島さんこれ取ったら僕の落ちるんじゃないかな。それから外して。それからそう。正確ね、7500円。そうだったの。